見てるんだろう。あれ、アメドちゃんのところにグリルがいるね。じゃあアメちゃんはどこに行ったんですか？アメちゃん下にいるね。グリちゃんは人の部屋で何をしてるんでしょうね。こっち見てる。吠えちゃった。なんか虫がいるんじゃない？飛んでるよね、なんか虫が。終わっちゃった。
待っててね。こんにちは。みーちゃん嬉しそうに。かわいい。猫